朝登校してきた生徒が着ているのはアロハシャツです。瀬戸内のハワイとして町を PR しようと、周防大島町の職員や生徒などがアロハシャツを着て勤務登校するアロハビズがスタートしました。今日はアロハシャツには少し寒い一日でしたが、周防大島高校では多くの生徒がアロハビズに参加していました。まあ寒いですけど、まあ8月とか7月に入ったら涼しい、めっちゃ風通って涼しいんでいいです。まあ島高生としてこのアロハビズはこの高校しかないんで、1日目からアロシャツ着ようと思いました。なんでそんな変わったことをするんだって思ったんですけど、意外と可愛いし、なんかハワイとのつながりを感じれていいなって思いました。生徒たちが着ているアロハシャツは、おととし高校と山口県立大学が協力して制作したオリジナルデザインで、特産のみかんの花や沖合に国内最大規模の群生地がある日本アワサンゴが描かれています。学校の中がですね、とてもカラフルになって、とても華やかです。できるだけ多くの島の人がこう来てですね、周防大島はもうアロハシャツでこの時期は過ごしているんだっていう形で、まあ、浸透できればなと思ってます。周防大島町のアロハビズは今日から8月末まで行われます。東総パークへ現在です。熊目撃あり、公園侵入禁止と書かれた看板が今外されていきます。およそ半月ぶりにこの公園が再開されます。周南市の新南洋地区にある東総パーク永元山では、体長およそ1メートルの熊の目撃情報や園内で熊のものと思われる糞が発見されたことから、先月15日から公園を閉鎖していました。市では公園内に熊の捕獲器2機と監視カメラ4台を設置、合わせて熱源感知のドローン、サーモグラフィーカメラを使った調査や、市や猟友会などによるパトロールを行ってきました。その結果、熊の新たな目撃や痕跡がないことから、公園内に熊はいないと判断、今日から利用が再開されました。元気だった？元気やったよ。もう開くのを待っちゃった。そうでしょう。私もそうですもん。頑張ろう、今日からまた。毎日歩いてましたんでね。だから、ここが閉まってちょっと寂しい思いでしたけどね。まさかここにっていう気持ちでいっぱいでしたしね。クマは実際まだ捕獲されているわけではありませんので、どこに行ったかが正直わからないものもあります。安全であるっていうのはしっかりと見て回ってますので、今後も警戒していきたいと思います。相次ぐクマの目撃情報、警察によりますと、先月の1ヶ月で県内では37件の熊の目撃情報があったということです。こちらはおととい正午過ぎ、長門市で撮影されたドライブレコーダーの映像。熊とみられる動物が道路を横切り山へと入っていきました。動物学を専門とする山口博物館の田中博さんに映像を見てもらいました。ああ、熊ですねこれね、ツキノワグマと思います。子熊っていうよりはもうちょっと大きく、サイズ的に大きいので、まあ若い熊だとは思います。田中さんによると、この時期目撃されている熊は冬眠後の若いオスの可能性が高いということです。初めはですね、冬眠した周辺でずっと活動してるんですが、だいたい5月ぐらいになると、今度はオスクマの方はですね、メスを求めてこう探して歩きます。餌を求めてっていう状況じゃなくて、あくまでもメスを求めて歩いていたら、たまたま町の方に行ってしまったっていうことだと思います。また人が山に入る機会が減ったことにより、人と熊の生活圏の境界が曖昧となっていることも原因の一つとしています。県内に生息しているのは臆病な性格とされるツキノワグマの種類で、田中さんは自分の存在を知らせることが大切だと話します。ツキノワグマ自体はですね、人に対して、敏感に反応しまして、こう鈴を鳴らしたりですね、そういうなんか音が出るものを持っていれば、事前にクマの方が察知して、姿を消してくれると思います。またもしクマと遭遇した際には、荷物を置くなどして気をそらし、
相手の動きを見ながら遠ざかることが大事としています。5月最後の日曜日、山口市亀山公園の池の周りには釣りをする人たちの姿が。みんなが狙うのはアメリカザリガニです。いっぱい釣れた？うん、あそこのバケツ7か。何匹目ですか？うん、わかんない。私たちの身近にいるこの生き物が今日から条件付きの特定外来生物に指定されることになりました。指定されるのってご存知ですか？あ、知らなかったです。釣っていいんですっけ？環境省は生態系への影響が大きいとして全国の川や池に生息するアメリカザリガニとアカミミガメを条件付き特定外来生物に指定しました。捕まえてその場で放す、家に持ち帰り飼育する、知人に無償で譲り渡すことは今後も問題ありませんが、飼っているものや捕まえたものを別の場所に放す、販売・購入することができなくなります。違反すると懲役3年以下の罰則や300万円以下の罰金が課されることがあります。保育士なので、はい、ここで釣ったのを自分の職場に持って行って一緒に子供と飼育してみたいなのが結構失調じゃないかもしれないですね。ここに逃がして帰ることにしましょう。アメリカザリガニが日本に持ち込まれたのは1927年に牛ガエルの餌として輸入されたことがきっかけと言われています。当初は20匹程度でしたが、強い繁殖力を持ち養殖池から逃げ出すなどして今や全国各地に。環境省の調べによると現在ペットや食用などを目的に国内で飼育しているものだけでもおよそ540万個体に上ると言われています。生態系にどのような影響を及ぼすのか専門家に聞きました。一番大きいのは植物を食べる環境で関係でですね、まあ、根こそぎ食べちゃうわけですね。そうするとそこに住んでいた他の水生昆虫とかですね、そういうものの住み場所がなくなって、それでそういう水生昆虫が絶滅するっていう例が各地で見られています。山口県の方では例えば山間地にあるようなため池とかにザリガニは放してないので大きな被害っていうのはあまりないんですね。生態系に大きな影響を及ぼすアメリカザリガニ。環境省では飼育する場合は責任を持って飼ってほしいと呼びかけています。おはようございます、大谷春樹です。では手伝っていきます。美祢市に住むパラサイクリング選手大谷春樹さん19歳です。今朝は父正樹さんと一緒に自転車が入った段ボールを車に積み、世界大会が行われるフランスへの準備を進めていました。結構重たいんで大変ですね。自転車軽いはずなんですけどね大谷さんが出場するのは国際知的障害者スポーツ連盟が主催する世界大会バータスグローバルゲームズ。出場するのは2種目で6日に60キロのロードレース、翌7日に15キロのタイムトライアルが予定されています。緊張してますか？緊張はしてません。ダブル金メダル持って帰るように頑張っていきます。大谷さんは今日午後の便で東京へと出発、今夜は東京に宿泊し明日の朝フランスへと出発する予定です。頑張ってきてください。せーの、あいうえお。畑中アナウンサーが訪れたのは防府市の殿見小中学校。社会科の授業で企業や産業について学ぶ小学部5年生と
総合学習の授業で働くことについて学ぶ中学部1年生およそ30人に放送局の仕事内容について授業を行いました。自分が普段生活する中では関われない仕事をする人たちの話を聞けるっていうのはすごく楽しくて、将来の夢は、大工です。いろんな設計図を書いたりして立派な大工になりたいです。都の見小中学校では今後もさまざまな業種の講師を招きキャリア教育に力を入れたいとしています。